はようございます。台湾3日目の朝を迎えました。こちらのホテルではですね、朝食が無料でついておりまして、まあ、バイキング形式なんですけども、結構ね、品揃えが豊富で、美味しそうなものをいろいろと取ってみました。まあ、まずはサラダと、右上の白いのがヤムロールっていう、おそらく山芋の、春巻きのようなものだと思います。でその右下がエッグベネディクトのようなもので、下が、スクランブルエッグと、まあ、ちょっとしたラビオリのパスタかなと。で、その下がスチームフィッシュ、ヌードル系で、こちらがスープヌードル、なんか牛肉麺っていう風に書いてました。でこちらが台湾名物ルーローハンですね。昨日食べたものを、まあ、自分で作れるみたいな感じのありましたので、いろいろと撮ってみました。いや美味しそうです。いただきます。一応朝食会場大体こんな感じです。まずサラダに続き、こちらがおかゆですね。中国がゆで、おかゆの具材がいろいろあります。でここに、ルーローハンの上の具材ですね。で白米、これが豆乳って書いてます。豆乳に、まあ、これもおかゆみたいな感じなんですかね。豆乳がゆだと思います。ちょっとしたまんじゅう、味噌スープってか、お味噌汁ですね。飲んではいません。でこの、ヤムロールと書いてあります、山芋、甘い山芋の春巻きみたいなやつがかなり美味しかったです。ソーセージは見た目通りだったんで食べませんでした。スクランブルエッグで、これがなんか野菜風のヌードルですね。あ、酢豚が増えてますね。さっき食べてなかったんですけれども、この麺は見た目の割には美味しくなかったですで、ちょっとしたスチーム野菜で、こちらは、普通にサンドイッチですね。まあ、見た目通りだったんで取らなかったです。でこのアルファールという、おそらくイタリアン系のパスタは、割と美味しくなかったです。はい。でちょっとしたサラダがあって、キムチとか豆類とかなんかそういう系ですね。でこのエッグベネディクトのようなものがね、一番美味しかったです。もう圧倒的にこれが美味しくて、いっぱい食べました。これエッグベネディクト、エッグじゃなくて中身がねポテトサラダでしたね。ポテトサラダの上にとろけるスライスチーズを乗せて、ワインビネガーで仕上げたようなタパスのようなものですかね。これが非常に美味しかったです。台湾3日目の朝です。3日目の朝はですね、まずはホテルで朝食をいただきまして、その後はこちらのね、タイガーシュガーという、日本にもあるのかな、日本でもなんか見たことあるような気はするんですけど、まあ、まあ、なかったらごめんなさい、はい、の、タピオカミルクティーのお店に来ました。はい、もう混ぜてもうちょっとね、もう混ぜちゃったんで、分かりにくいですけども、後ろ見えるかな、後ろも画面に映ってるあの感じですね。あの感じで有名な、台湾の方が行列を出して、購入しに来る非常に有名なお店にあり、でございます。でございます。はい。で、味はね、美味しいです。はい。もう大体ね、はっきり言うとタピオカミルクティーどこ行っても美味しいです。なので行列なしてるところも、行列なしてないところも美味しいので、どこでも行ってください。はい。見えるかな、ちっちゃいタピオカと、ちっちゃいタピオカと、いいタピオカがある。あ、大きいのも入ってるな。うん、大きなバボっていうらしいよ。ボバ、ボバ、ボバっていうらしいです。はい。大きいタピオカのことをボバで、ちっちゃいタピオカとのパールって言います。なので、まあ、タピオカのサイズはって聞かれたら、大きいのが良かったらボバ、ちっちゃいのが良かったらパール、タピオカ嫌いだったらの、はい、ミルクティーって言えば、そうですね、緑茶とか、紅茶の、紅茶、もともと紅茶の、まあ、緑茶とか、いろんな、種類も選べたりするので、まあ、日本も多分ね最近は選べると思うんですけれども、はい、冷たくて美味しいです。本日台湾気温が35度ぐらいかな、晴れてるから、まあ、晴れてるんでね、暑いです。で湿度もやばいです。なので皆さん、タピオカだけじゃなくて普通に水分も摂取しましょう。はい。で、我々の本日の T シャツなんですね、先日ユニクロで買いましたポケモン T シャツです。はい。私が、コイキングと
波でこちらが全部メタモン、メタモンシリーズですね。全部メタモン。はい、このメタモンシリーズがね、ユニクロで一番人気だったみたいです。もう当日即日完売したので、うちらもそこを即日ね変えてよかったです。何の説明だって話ですけど、はい、では、次のタピオカのお店もまた行くので、そちらも紹介します。動画だよ。え、マジか。動画です。すごいいっぱいお店がある、ね、なんかこうちょっと分かんない感じの並びだね。そうね、難しい。アディダス、スーパードライで、こっちこっちです。今から万年商業ビルに行きます。いい天気だね。ね、この雨だったら今日は休憩いけるんじゃないかな。休憩いけるんじゃないかな。コンバース天国。カラーがいっぱいあります。台北の桃園国際空港の第一ターミナルピーチに乗って、大阪関西空港に向けて帰ります。でこちらのホテルの総評なんですけれども、一応三つ星ホテルっていうことでしたけども、
部屋がめちゃくちゃ広いですし、もう普通に綺麗です。とにかくでシャワーの出もいいですし、あとお風呂の浴槽も広いですし、テレビもついてますしね。何より洗面所が広いっていうのがやっぱり2人で泊まる上で同時に洗面所でなんか作業できるのが非常にありがたいなと思いました。でホテル自体すごい綺麗で、まあ涼しくで朝食もついてます。で我々1泊1人4000円しないぐらい、3500円とかで泊まったので、まあ、調べ方と時期によっては、ものすごく安く泊まれます。で駅はここになんか出します、この辺になんかねポンって出てる、はい、編集します、はい、駅なんですけれども、からもう本当に目の前です。でここから歩いてスーパーもありますし、もう本当に便利です。でもう割と街のど真ん中でして、すぐ隣に大きいデパートもありますし、ユニクロ、自由あと、ミニソーっていうね、ダイソーとユニクロを足して5で割ったような存在がね、あるんで、そちらの方もぜひ台湾に来たら、行ってみてください。面白いところです。はい、というわけで、台湾旅行4日間、今から無事に帰れれば、はい、皆さんにこの動画をお届けすることができます、はい、いや楽しかったです、もうめっちゃ食べました、めっちゃ歩きました、疲れました、なのでやっぱね靴とかね服装とかね、すごい大事なので、まあ、その辺もブログで詳しく書きますので、ご覧ください。というわけでひな大福でした、バイバーイ。